安く作ってあげた曲って大体。おはよう諸君、作曲家のキラです。おい、作曲に限らないんだけど、安く提供されたものってあまり大事にされないんだよね。ありがたみが薄れるから。作った曲って我が子みたいなものだから、一回きりじゃなくてちゃんと歌い続けてほしいわけよ。5万円ってさ、コンビニバイト1週間やれば稼げる値段だよね。本気で活動にかけてたら楽曲に5万出せないってないわけよ。それ出せないんだったら、その辺のボーカルクイーンじゃ。そもそも安く仕事を受けすぎると業界が死ぬから、イラストやアニメ業界みたいに。だから自分でもあんまりひどい値引きとかしないようにしてます。割とメジャーな作曲家さんが発注と全然違うボス曲を安く押し付けるのはいかがなものかと思いますね。いいの、それで。ご視聴ありがとうございました。いいね、リツイート、フォローよろしく。